ック開始。お願いします。ちょっとさ、3段目前なんで、相手4段なんですけど、三間飛車鬼神を投入してきますよ。この辺で鬼神使っちゃうとね、多分ね、穴熊を抑制するようなことさせてしまうの。この辺は自分流でね。高みの囲い。さあ、まあ、これもこうですね。で、相手が4四銀としてきたところで、そう、そこでこうですよ。まあ、これね、一回こうやるんですね。で、これで引いたら6五歩。さあ、こっからですよ、問題は。7四歩には5五歩かな。もうね、3段昇段目前なんですよ。だから、その手はちょっと意味がわからない。あ、これ取るってこと？ちょっとわからない。学べ流。とりあえず学べ流。あー、ちょっと、これ同郷じゃまずいのこれ。ちょっと鬼神様に来てもらおう。願いを叶えてあげよう。あ、5八飛車、無視するんだ。まあ、ここでちょっと鬼神使っちゃうのも、これ、落ち着いてますね、これ。あー、なるほど。中央からね。なるほど。同歩同角。え、あとは頑張れよ。ここで2五歩？これ一回さ、こうやったらどう？ちょっとこれ、鬼神使いたいけど、ここで使うのはちょっとさすがに使いすぎな。あ、でもこれ1五銀から2四歩がちょっと気になるかな。4四歩同歩5五銀とかそういう手も一応あるんですけど、ここで鬼神使っちゃったのはどうなのかな。さすがに4段に撃破すればね。あー、取るよこんな。次5五銀あるいは5四歩とやって抑え込みに行きたいな。ああ、そうか。あっ、これは同郷で？これ、でも銀逃げといて、これでいいんじゃないの？重ね打ち、ちょっと、まあでも、一回閉まる。ちょっとね、喉が枯れてきちゃった。これでも5五角は、あーでも5二飛車があるなこれ。あー、ちょっと鬼神もう一回鬼神、ちょっとこれ鬼神、あーでもこれ5四香じゃ大丈夫、切って5五歩か。あー、あー、ここで控えの桂馬か。3三銀だとどうすんだこれ。あー、切る。まこれどう、金で取るんだ。あ、そっか、金で取らないと。あ、これ取るし。ここは3四桂と。ああ、なるほど。ちょっともう一回助け呼びたい局面だな、なんか。兼ねるか。しかし、これ5四歩って手があるな。この竜が狙われちゃうな、これ。さあ、相手時間使ってくれれば助かりますよ、これ。こっちまだまだ硬いですか？相手も硬いけど、こちらもまだ硬いので、もうこれ取りますか。あー、でも一回鬼神かな。でも一回こうするか。鬼神だな、これ。任せておけ。あー、こっから攻めるんだ、もう。ちょっとなんか受けに回りたいかなと思って。あー、そうなるんだ。で、3人銀か。あ、違う。あ、なるほど。そこで次の桂馬が厳しい。あー、なるほどね。あ、これ確かに、これ見事でね、見事ですね、これね。穴熊はどんどん。あとは頑張れよ。あー、なるほど。同角なら5五銀と打ち、つけちゃって。いや、相手がなぜか。あー、でもこれはもう取っていく。あ、桂7つでもよかった。え？
ちょ最後ぐらいさ、詰ませるときぐらい、あ、でもこれ計算されてますのか。1七香成、同銀、同金成、2五桂は2七玉で大丈夫か。え、なんだその手は。詰まないと思うんですよね。1分。どうかな。あ、でもこれは時間切れ勝ちだな。鬼神、これ取っちゃって、3五桂で勝ちだろ。え、怖いけど時間切れが勝った、勝った勝った勝った勝っちゃった。これ3段に上がってないかな。4段撃破して3段に上がれてないかな。ちょっとマイページ見てみますね。あ、 98.9 まで上り詰めましたね。その3分切れ負けだけ2段なんですよ今。10秒将棋と10分切れ負けはもう3段なんですけども、3分切れ負けがね、もうあと一歩のところですよね。鬼神があと117回か。今日は3局やって、3局やる前は124枚ね、鬼神があったんですよ。7回使って、あ、でも7回しか使ってないんだよな、でもな。うん。ちなみに振り飛車正義というね、騎士団をね、作って、ってるんですけども、どうなってるかな。なんかね、大会とかたまにやるらしいんですけど、どうなってるのかよくわかんないですよね。なんかこの棋士、これさ、別にその YouTube とかで生放送、 YouTube とかで動画作ってるから団員が集まったわけじゃないですよね。なんかたまたま集まったんですよねこれね。別にこれ団員とか別に YouTube とは関係ないでしょうねこれね。なんかね、振り飛車正義っていう騎士団作って、なんかね、2、3日でね、団員がね、どんどん集まってきてくれ、どんどん加入してくれたんですよ。5段の人もいますもんね。5段の人までね、いや、ありがたい限りですよね。まず、振り飛車正義ですからね。居飛車は蹴散らされるべき存在ですからね。まあ、そんなわけで、そろそろ3段に上がろうかなというところなんですけども、ちなみに私は、将棋はですね、その免状って意味では初段までしか持ってないんですけども、別に3段の免状とかいらないですけどね。だから別に将棋連盟に認められてる段としては初段なんですよ。その他に、そろばんの段を持ってますね。そろばんと暗算。ただね、そろばん習ってたのは随分昔なんで、高校生の頃までやってたんですけど、そろばんね、何段だったかね、忘れちゃいましたね。4段だったかな。で、将棋よりもね、そろばんの方が一応段位上なんですよね。でも今ちょっとそろばん、ちょっとそろばんから離れて随分久しいんで、今そのそろばん計算やってみろって言われたら、そんな簡単に指が動くかどうかわからないですけど、あ、でも暗算だったらできるかな。暗算はね、暗算ならそこそこできるかなと思うんですけども。暗算もね、3段か4段か、結構そこそこね、うん。でもその、なんていうのかな、球とか段とかつくような、そういうものに関しては、持ってるのは、資格っていうのかな、資格検定とかさ、検定試験とか受けたりとか、検定とかね、なんか資格とかそういうもので言ったら、国家試験とかさ、言ったら、将棋とそろばんと暗算ぐらいしか持ってないかな。てか、まあ3つもあるから十分なんですけどね。うん。他に資格とかなんかあったっけ？何にもないですよね。資格、ね、司法試験なんて受けたこともないし、司法書士も受けたことないし、卓研とかいろいろ、ね、国家試験っていろいろありますもんね。国家試験。いろいろありますけど、私はないですね、そういうのね。まあ、身近なところで言うと、皆さん、自動車、第1種、第2種、なんかよく知らないけど、自動車運転する免許とかあるじゃないですか。あれは非常にこう普及してますけど、私は持ってないし、これから一生いらないかなと思ってるんですけど。まあでもさ、そのさ、そろばんにしろさ、まあ将棋にしろさ、まあ、ありふれてますからね。まあ私はその、歩きの持久力っていうね、
国に認められてないね、非常に重要な、なんていうの、国には認められていない非常に貴重な資格を持ってますから、そっちの方が大事ですからね。まあ、将棋っていうのも将棋させる人たくさんいるし、初段とかね、2段とか3段とかさ、ね、アマチュア4段とかで5段だってゴロゴロしてますからね。そういうまあ希少価値の低い資格とかは、まあそれあのしょ、ね、将棋で勝てば嬉しいけど、別に将棋連盟から免状をもらおうとは思わないですからね。うん。それよりもやっぱりさ、歩く持久力っていうのが非常にこう自分にとって価値があると思ってますから、まあ、歩行動画を撮る能力っていうのかな。うん。やっぱりね、そのね、人に認められてる資格ってね、そんなに大して価値がないわけですよ。だってそれ、その、例えば初段になることによって、将棋連盟から免状をもらえるって、その免状を目指してる人ってたくさんいるわけじゃないですか。なんていうのか、希少価値がね、希少価値がないんですよね。でもさ、歩く持久力っていうものを、歩きの持久力ってね、連続して20キロ、30キロ、40キロ、50キロ、60キロをね、連続してガーンと歩いていける力っていうのは、ほとんどの人が、その価値を見出してないわけですよ。その価値を見出しないことに価値を見出すことによって希少価値があるんですよね。だから視聴者の皆さんね、まあ、これ将棋動画ですけども、その歩く持久力なんかそんなの評価しちゃダメですからね。そんなの評価しちゃダメダメですよ。私を評価しちゃダメですからね。皆さん言っときますけどね、動画は見てほしいんだけども、自分の私の能力に関して評価してはいけません。そんな評価する人がたくさん出てしまったら、自分が自分が持ってる力が、希少価値がなくなっちゃうじゃないですか。そんなの嫌ですよ。ねえ。だ金ってあるじゃないですか。ねえ、金。金メダルの金ね。金っていうのは普遍的な価値があるって言われますよね。で金はなんで価値があるかって言ったら、希少価値があるからに決まってるじゃないですか。で金はいろんな工業製品とか、いろんなところに使われてますよね。レアメタルとかも。金以外でもレアメタルとかいろいろあるらしいですけども、スマートフォン作ったりとかね、なんかそのいろんな電化製品作るときにそういう金属が必要だと。で金もプラチナも必要なんだけど、でも金のってそんなにたくさんないから価値があるわけでしょね。だから金の価値を、例えばね、私がその自分の庭にさ、自分の家の庭に金鉱脈を発見して、その金鉱脈があまりにもさ、すごすぎて、その、金がさ、それこそなんだろう、10トンとかさ、100トン、どのぐらい出たら相場に影響するのかわかんないけども、その、例えばものすごいね、その、もう歴史的な金鉱脈を発見してしまったとするじゃないですか。全世界に出回ってる、地球上に出回ってる金の量が2倍になっちゃったとするじゃないですか。私は大金持ちになれますよ。でも、大金持ちになれるけども、今金を持ってる人は、なんていうの？なんかテレビのコマーシャルとかもやってますよね。なんかさ、純金積み立てコツコツ、3000円からコツコツとかなんかやってますよね。あれってさ、別に金、なんていうのかな、金が欲しいっていうよりもさ、投資目的で金を持ちませんかって話でしょ？ああやってさ、金を持ってる人にとってはさ、面白くないですよね。私が金鉱脈を発見して、その地球上に出回ってる金の量を2倍にしてしまったってことはさ、金の希少価値が下がってさ、金の値段が下がるわけでしょ？もう、ぶっ殺してやりたいねって、そのぐらいな気持ちになりますよね、多分ね。なんか、歩き人っていう、なんか歩行動画や将棋動画を、なんか YouTube に垂れ流してるようなやつが、なんか金鉱脈を発見しやがったってね。そのせいで俺の金資産がさ、下がってしまったってね。どうしてくれるんだってね。もうほんと余計なことやってくれたなって感じで。ほんとさ、ふざけんじゃねえってそんな風に言われちゃいますよね、やっぱね。うん。だから希少価値っていうのはやっぱりね、すべてですからね。うん。それも金でもプラチナでもレアメタルだろうが、自分の能力だろうが、資格だろうが同じですよ。だから、司法試験っていうのは、確かに司法試験っていうのは、その、司法試験を目指してる人はたくさんいるから、希少価値はないわけですよ。でも、希少価値はないけれども、受かるのが大変だから価値があるわけでしょ？ね、司法試験受けたら、もう誰でも簡単に受かるような、簡単な試験だったらさ、司法試験、
僕は司法試験合格しましたなんて言ったって、全然さ、全然なんか称賛の眼差しを送ってもらえないですよね。だから弁護士とかさ、弁護士の人とかがすごく尊敬されるっていうのも、弁護士大先生って言われるのはさ、なんでかって言ったらさ、その難しい、その司法試験に合格して、そして仕事をやってるから尊敬されるわけでしょ、まあ、裁判官とか検事とかもそうですけどまあそんなわけで今日も将棋ウォーズ動画を作ったんですけれども、アルキビトの将棋ウォーズっていうシリーズが、動画の数がさ、ものすごいたくさん、もう大量生産しすぎて、もう希少価値がなくなってんですよね。で、歩行動画よりもさ、今将棋動画の方が多いような、そんなさ、ありさまじゃないですか。で、そもそもさ、まあ、歩行動画はいいんですけども、YouTube で、その将棋ウォーズを指す動画っていうのはたくさんあるんですよ。もう私だけじゃなくて、その黒野さんとかさ、あげあげさんとかさ、いろんな人がさ、将棋の動画作ってますから、YouTube の将棋動画っていうだけで、まさにもうね、希少価値がなさすぎ、供給過剰ですよね。よくさ、その、物の値段は需給で決まるって言いますよね。需要と供給の関係によって物の値段は決まるのです。卵の値段も、だからフルフリさんがやってるようなさ、FX もそうでしょ？ FX も、そのドルの需要と円の需要っていうのかな、その駆け引きで、その、なんていうの、ドルと円のさ、相場が動くわけでしょ？それと同じような感じで、卵の値段も、鶏肉の値段も、なんていうのかな、やっぱり、その野菜の値段もさ、ほら、お米とかさ、減反政策とかやってるですよね。なんでさ、わざわざさ、減反政策とかやるのかって言ったらさ、供給過剰になると、その市場にその米が出回りすぎて値崩れを起こしたりするからでしょ。でしょ。で、野菜に関しても不作だとさ、値段が上がっちゃったりするじゃないですか。供給が少なく、需要は一定の数あるのに、供給が少なくなるから値段が上がっちゃうわけじゃないですか。そんな感じで今ね、YouTube では、将棋動画が供給過剰になってるわけですよ。だから、一つ一つの動画に関する、動画に対する需要っていうのが低くなってしまってるから、その私の動画もやっぱり視聴者数がそんなにいかないし、その、ね、一つ一つの私の動画の価値が下がってるわけですよね。じゃあなんで価値が下がるのに減反政策やらないのかって言ったら、自分が楽しいから、自分が喋りながら動画、喋りながら将棋指して、るのが楽しいから楽しいっていう、それだけの話なんですけどね、うん、ただね、そのこれで棋神をたくさん投入することによって3段に上がってしまうと、もう次の目標っていうのがあまりないんですよね。3分切れ負けも10分切れ負けも10秒将棋も3段に、綺麗に3段になったら、次4段が目標ってことになるんですけど、4段はね、かなりね、もうチョモランマなんで、まあ、チョモランマまでいかないかな。まあ、富士山よりは高いと思うんだよな。でもな。まあ、K2 ぐらいなんで、K2 も高いか。でもさ、あれですよね。チョモランマとかさ、あれ、その、地球上にはさ、まだ誰一人として登頂に成功してない山とかがあって、別にチョモランマとか、チョモランマ、エベレスト、あれはさ、世界で一番高い、標高が高い山って言われてますけども、高いから難易度が高いってわけじゃないんですよね。もっと低くて4000メートルとか5000メートル級の山なんだけど、あまりにもその気候が悪くて、あまりにもその地形が悪いせいで、登頂に成功してない山とかそういうのあるらしいじゃないですか。ね。でもさ、その、でもやっぱりチョモランマ登るよりも、やっぱりそういう未登峰と呼ばれてる山に登った方が拍手されるわけでしょ。なんでかって言ったら、標高低いけど、やっぱりさ、希少価値が高いっていうかさ、希少価値が高い、その人、誰一人として成功していなかった山に初めて成功したっていうところが、やっぱりさ、希少価値として評価されるわけじゃないですか。ね。まあまあ、希少価値が全てですよ。うん。でもね、その、三段に昇段してしまったら、ひょっとしたらね、将棋ウォーズ動画、やらなくなるかもしれないですよね。だからこれ以上、やらなくなるっていうか、そのやる頻度が少なくなる。やる頻度が、なんていうの？頻度が小さくなるかもしれないですね。
今はその毎日のようにその将棋動画の動画作ったりしてますけども、もう3段に上がったらその1週間で1回ぐらいしか動画作らないかもしれないし、生放送やるけれども動画作らないかもしれないし、本来のねその歩行動画とかクイズ動画とかそういうのに専念して将棋動画はちょっとお休みにするかもしれませんね。まあ、そうやって供給が少なくなるかもしれませんよってね、今ちょっとね動画が減る、動画のね、今は動画がジャブジャブ量産してるかもしれませんけど、動画がちょっとね動画制作のスピードが落ちるかもしれませんよってね、煽ることによって需要を伸ばそうとするね、まあ騙しですよね、うん、いやでも騙しっていうかでも本当なんですけどもね、うん、そうそうそう、まあそんなわけで、3段に上がった後ね将棋坊主動画を作るかどうかということは未定ということで、ちょっとね皆さんもぜひ楽しみにしてください。それでは皆さんさようなら、ありがとうございました。